ほのかあんです。昨日の動画ですが、この動きにつれて両端に引っかかるような形でもう一つスイングがかかっていたのお分かりましたでしょうか。これがスタビライザー、すなわちこれは大自然が用意した最初からの動きです。最初からの波です。これにスタビライザーがかかって航行を安定させます。ワープドライブの航行を安定させます。